さあ今日は爆鳥の予感でございます。第一フォール、まだ真っ暗じゃないですか。一等目、一等目、一等目、うん、でかいよ。でかいと思うけど、でもこれ抜けるやつ、うん、抜ける、抜けるサイズ、落ちてしまうってこと。キャブ使わんでもいいやつ。ああ、そういうことか。20はある、どうちょう。分からん、分からん。一等目はね、真っ暗闇やん。今何時、4時。あ、じゃあもう4時過ぎとるか。え？何これ？寒しい？違うの？引いとるってこと？ちょっと、これイカじゃないみたいや。イカじゃない。イカよ。イカか。イカやけど、うん、ちょっとギャフいるわ。でかい。うん、ギャフどこやの？背中、俺の背中に。背中。あ、やってるわこれ。何このギャフ。あ、ちょっと待って。あ、何、危ない危ない。ちょっと開いてしまったわ。開いた。うん、でかいわ。でもギャフ使わんと、もう上がらんようなサイズ。1投目から、ちょっと照らすよ。照らし、水面。うん、行けよ。どう考える？危ない危ない危ない。あっぶねえわ。かけた。おー、でかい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 。うわ、でっけえわ。これどんだけ、これ。これはね、包丁ね、25センチってやつ。マジで、これ、この、キャップがやったけど、こういう感じですわ。危ねえっすわ。すげえ抱き方。すげえね。おぉ。隅深いことだけに乗るわ。ほんとやね、すんげー隅持ってる。あ、危ない危ない危ない。来たね。来た、一発目から。おお、すげえ。これは今ちょうど5時ぐらいやね。え、いや、5時前の。5時やわ。5時か。うん、こんな感じです。はいはい、いいっすね。お、でけえ、でかい。こんな感じ、いい。25やね、どっちも。オッケー。さあ、マズ目の時間帯、少しずつ明るくなってきましたよ。今日の日の出は6時20分から30分頃なんで、それまでの勝負よね。今年の、まあ、アジのニューカラーっていうかな、今まで
アジって言ったら、はい、一発目来た、いいっすね。金色、今までアジって言ったら これが定番ねんけど、これが定番のアジねんけど、今年出たんじゃないかな。今年出た、ちょっと濃いめってこと。なんかちょっとお腹のところがキラキラして、お腹のところは青っぽい、ちょっと細工したね、はい、ラトロンが、ついてある、CI4 プラス9フィート、9フィートと同じくジュリアのジュリアの CI4 プラス、これ軽いよね、この前のやつより、で、PE の 0.8 使ったのを今回 0.6 のセフィアの、5メートルずつで色が変わるやつ、はい、だいぶ感度が変わったということですね。感度変わる、まあ感度変わるけれども、まあでかいやつだからガツンと来たけどね。ああで、リーダーは2号、リーダー2号、シマンの